当初の予定では姫路から広島ですね、これ各駅停車で行く予定だったんで、まあ、時間3時間半新幹線乗ったんで3時間半短縮しましたんで、本当だったらもう夜に着く予定だったんですけど、まだ明るいです。でここ新山口ですかね。でこの列車ちょっと遅れてたんですが、まあ別にそんなに急ぎ、こんなに明るい時間に着いたんで急ぎじゃないので、新山口からまた最後の乗り換えですね、下関へ行くための、それ乗り換えまして、下関にもまだ明るいうちに着きましたね。よかったです。いやこの辺に来るとね、ほんとね、魅力的な列車がいっぱいありますね。ただね、なんかこの黄色一色っていうのは昔の赤羽線ですか、赤羽から池袋に行く、今はまあ埼京線になりましたけど、昔はね赤羽から池袋まで赤羽線乗って、でそこを池袋から山手線乗るっていうような感じだったんですよね。これがね、あの下関行きの赤羽線からの列車になりますね。学生さんばかりですね。この日は金曜日ですね。金曜日朝一番姫路へ行くときに具合悪くなって頭痛薬飲ん で姫路では姫路城には行けず、駅前で2時間ぐらいモーニング食べてゆっくりして、で新幹線乗って広島まで行って、広島から広電で原爆ドーム行って、原爆ドームはもうその時点では頭頭痛良くなってましたんで会長です。でその後広電でまた宮島口まで行きまして、厳島神社へフェリーで厳島に渡りまして、厳島神社を見て、でそこからはずっと各駅停車で岩国通って、まあ、ここに至るという感じですね。いやここまで来るとね、まあ、2日目、初日大宮出発して京都まで行って、で2日目京都から先ほど言ったような感じでここまで至って、このあと下関に宿泊という感じになるんですけど、いやーかなり汚な感がありますよね。うん、でもね、昨日も今日も頭痛になりましたけど、早めにね頭痛薬飲んだんで、もう最終的にはその日の終わりには回復してたんで良かったです。
Yeah.